どうも、楽しいお仕事の時間ですよ。今日ね、里芋たっぷりスパイスから作ったあのバターチキン、バターを入れたからバターチキンカレーっていうのかな、チキンカレー、あのスパイスから作った里芋だらけのカレー、スパイスから作った里芋だらけのカレーでございます。はい、どうも、楽しいお仕事の時間ですよ。今日はですね、なんで説明していいのか分かんなくてちょっとおかしくなっちゃったね。スパイスから作った、里芋たっぷり、里芋たっぷり当たってるでしょ。里芋たっぷりのチキンカレーなんだけど、バター最後に入れてみたからバターチキンカレーって言ってもいいのかなというところで、ただもうそんなね、正直もう先に言っちゃいますけど、食べた感じだとバターはそんな効いてない。そんな効いてなかったです。これ見てください。これがこういうスパイスから作ったカレーを、食べるとき、作るときに食べる、最近そうなっているあれ、インディカ米、タイ米中よりもインディカ米なんだろうね。インドスパイス料理専門店の、ところに行って、ここのなんだ、他のスパイスたちと一緒に買ってきたやつです。で、これ、あ、そうだ、今日もいつも通りお手手を洗ってお水を飲んで、一口飲んでから始めて行ってます。木島です、よろしくお願いします。木島歩きです。何ですか、今どこまで行きました。そう、お手手を洗って、そうして、その米、ここは米炊きに行きました。米は、炊飯のセットをしました。で、今これ里芋ですね。里芋無事です。里芋を、里芋やら人参やら皮むき系の時はもうそのまま、ゴミに直接、皮が落ちるようにということで、ゴミ箱の上で皮をむきむきします。毎回そうです。なので、このタイミングでは木島はいつもこの画面からいなくなって、たまに手が出てくるぐらいでございます。本当にこれだけはね、お許しください、お許しください、許してくださいね。今日のカレー非常に美味しかったです。非常に美味しかった。いや、やっぱね、僕はね、無事この里芋が大好きなんですよ。里芋大好きね。ただね、これ食べてる動画でも言ったような気がするんだけど、かぼちゃもそうだけどさ、里芋ってさ、当たりと大当たりの違いがあるじゃないですか。もう全体ホクホクですっごい美味しいのと、ちょっとぐしっというかブシュッとなるのとがあるじゃないですか。あるじゃない、それなのよね。これね、半分以上が当たりでした。大当たりでした。非常に美味しかったんですけど、それでもやっぱね、なるべくなら、無地はね、この里芋は美味しい方がいい。もうかぼちゃなるかもですけど、なんだっけ、その見分ける方法ないのかなと思って、まあね、ちょっとね、今思っているのは、そもそものね、値段的なものもあるのかなと思ってるんですよ。いや、そう、その顔がもう無地みたいでしたけど、何でしたっけ、そう、値段的なやつ、結構さ、安いやつと里芋ちょっと高いなっていう、まあ里芋じゃなくて、例えばエビ芋的なっていうやつなんですかね。ああいう大和芋、ちょっと違うのか、もうなんか分かんなくなってきたけど、ちょっと高いやつを買ってきて見て試して、いつも安い方ばっか選んだりしてたから、ちょっとそこの方を試してみようかなと思ったりもしてます。煮物とかやるときにね。これ何やってるかって言いますと、今このね、この皮を剥いた後にちょっとその後、これはよろしくないでしょうねっていう部分があったりとかしたんで、するんですよ。これちょっと買ってきてその日とかじゃないんで、何先にやったっけな、あ、里芋炒めだ、辛い炒めみたいなやつやったりとか、他のもやったっけな、辛い炒めしか思い出せないぞ今。そういうのやって、スライドできてるやつなもんですから、ちょっと日が立っておって、もうちょっとこの部分は、あ、ごめんなさい、ありがとうございました、しなきゃいけないなっていう部分とかもちょっと何箇所かあってですね、そういうところに、ごめんなさい、ありがとうございましたをしてたところです。で、今何やりました、芋と玉ねぎはやりましたね。あ、鶏肉、そう、今から鶏肉やるんです。これ、ブラジルさんの、はるばるブラジル、地球の裏側から、僕たちの住まいの裏側から、わざわざこのジャパン日本、木島の家までやってきてくれた、業務スーパーで買ってきた600円か700円ぐらいのね、2キロで、非常に優秀な豚肉じゃないです、非常に優秀な鶏肉ですよ。これ一気にさすがに食べることはできませんので、一切れ、一ももだけ、今回用に切って、あ、そうでした、置いて、で、あとのはもう冷凍です。次何になるかまだ決めておりません。何登場しようかな、あ、鍋だな、鍋いいな、鍋にしようかな、うん、
鍋がいいかもしれない。ちょっと鍋で考えてます、そしていよいよ、はい、何回見てもいいなこの写真、この写真何回見てもいい、大好きです、本当気に入ってます、いよいよこのスパイスたちに登場してもらって、カレーにしていくわけですけれども、米がどのタイミングかっていうと、これ米が炊けたタイミングです。で今作り出すところですね。まず油を入れます。油を入れて、これねしょっちゅう忘れるんだよ、今回もやっちゃったんだな、これ今回もやっちゃったんですよ、まあ、やっちゃったって、まあ、最終的にはあのうまくまとまってくれてしっかり美味しいカレーになってくれましたけど、ちょっとまたしばらくじゃ話しますけどね、これね、油をやってニンニクやらスパイスやら生姜やらそうやってやって、昔はこの動画とかやる前、昔やってたのはちょっと長めに弱火で油に香り出ししてから、その時点でもうスパイス取ったりしてました。ホール系のね、でっかいホール系の、これはなんだ、シナモンスティック、シナモンスティックは、あ、そう、シナモンスティックとかもだわ、一緒に炊かないで油をさ、この平べったくしてるんじゃなくて、フライパンの片側こう取って持って傾けて、その油に弱火でじっくりある程度長めに香り出しをして、こういう細かいのはあれですよ、こういうの細かいのはあれですけど、大きめのやつなんかはもうね、その後に取ったりしてましたね。そういう時期もありました。まあそれもね、それはそれで美味しいんですけど、もう今はもうあれだから一緒に炊いちゃえって言って、このなんだ、丸っこいやホールのやつとか粉のやつとかスパイスのこの粉のやつね、粉のやつを入れてもう一緒にやっちゃって一緒に炊いちゃってますけど、あとで最後の方に葉っぱも入れますけど、これ何やっちゃったかっていうとですね、この時点でこれニンニクも入れて、ガラムマサラです、ガラムマサラも入れてからちょっとやろうかなと思ったんですけど、これガラムマサラ入れるの忘れちゃってですね、完全に忘れてました。完全にもうこの時点ではガラムマサラのことはもうただ香りは非常に香りがよく、幅しょってね、もうこれカレー作ってるな、おい木島と、今から僕はカレーを食べるんだぞという気持ちで非常にしてくれる、非常に美味しかった、そう、鶏肉を皮目から入れまして、ちょっと炒めて、そして芋と玉ねぎを入れます。芋と玉ねぎ入れて、これでね、水分量にもよりますけれども、僕はこの玉ねぎ入れるバージョン、玉ねぎ入れないバージョン両方好きです。まあ、今回は芋があったから余計にっていうのもあるんですけど、ここで思い出しました、ガラウマサラをここで入れましたよ。まあでも最終的にはうまくまとまってくれました。ちょっとね、最初に油とあれでしっかりやっておかないと粉っぽくなる時があるんですけど、まあ今回は上手にいった。でこれトマト缶、これね、トマトのホール缶でやろうともともと思ってたわけじゃないんですよ。以前なんか安い時に、これも業務スーパーだと思うんだけどな、何個かまとめて買っておいて、ホールとホールじゃないやつと買ってて、なんか一個残ってたなって思い出したんで、それ引っ張り出してきて、もうこれでうちにある僕の家の在庫は、トマト缶、トマト水煮缶はもう在庫切れでございます。もうこれ全部使い切りました。また何かの時に買ってきて、何かに違う料理にしてもいいかなとは思ってますけど、まあね、これがね大正解でしたね。ホールでよかったんだな、ホールで、端で崩してはおりますけど、端で崩してるけど、やっぱりところどころその塊というか、なんでしょうね、トマトの水煮のこのあれが入ってんだぞっていう、食感じゃなくて、その酸味全体にいってるのとは違う、ちょっとした酸味というか、そういったものがね、食べてるな時に、塊でちゅうちょ入ってくる、塩入れました、ちゅうちょやっぱ入ってくるんですよ。あ、これか、あ、ホールでよかったなと、これは僕は考えてたわけじゃないけど、いい流れになったなってこと、あ、そう、忘れた、これ卵、途中で あ、そうだ、卵、ちょっとゆで卵を食べたいなと思って、卵もこれ上に乗っけたいなと、これ以前前、これだ、何かやった時にそういう話したんだよね、確かカレーの時に。それ思い出して、あ、そうだ、カレーだから今日卵と思って、で、一口なもんですから、よく鍋ライブとか、鍋大会で使う、僕の、一口だからカセットコンロを使ってるっちゅう、前の家の時なんかはよくカセットコンロ、電気のやつ IH だとちょっと物足りなくてカセットコンロ使ってるんだよっていう話をした時に、もうしょっちゅう登場しておった、カセットコンロ久しぶりに
久しぶりに出しましたね。久しぶりにこれでね、ゆで卵で、このゆで卵ちょうどよかったな。僕もね、自分で言うのもなんですけど、進歩してますよ。進歩というか、ちょっとずつ覚えてきてる。ちょうどよかったというか、以前作った時よりもだいぶね、だいぶ良かった。非常にいいゆで卵になりました。ここもね、やっぱね、何事もね、仕事が仕事を教えてくれるよと。木島くん、春樹、仕事が仕事を教えてくれるんだよってね、よく昔先輩方から教えていただきました。そういうふうに言われたもんですよ。確かにそう、やってる人にはかなわないし、やればやるほどやっぱね、体験経験として積み上がってくるものなんですよ。僕のこのゆで卵人生、もう早何十年も40年近く経ってますよ。40年経ってないか一切、分かんない、食べてたかもしれない。でもね、やっぱその自分でただゆでればいいやっていうのではなくて、こんぐらいでいこうかな、こんぐらいでいこうかな、そこから始まるんでしょうね。ただやってるだけでもそれはもちろんちょっとはあるんでしょうけど、考え出してから、それはそうでしょう、それは当たり前のことだけど、でもそういうことなんです。芸歴何年ですか、始めた時から芸歴が始まるんじゃなくて、売れてからしか数えちゃダメだよっていう話を聞いたこともあります。まあ、ちょっと関係ない話でしたね今のは。これ僕、ゆで卵むくの、そんなに得意じゃありません。あまりにも柔らかすぎてブチッとなっても怖い、硬すぎるのも嫌だ、ちょっと今回嫌だというか、今回のは半熟気味にしたい、まあ、そういう思いの中、ちゃんとなってるから、なってるかな、たまこちゃん、変な風に言われないでね、向けないでね、ぐしって言ってボレンって出ないでねと。あ、青汁です。ここで木島、健康に気を使ってるわけではございません。青汁が好きなんです。木島春樹、青汁も好きなんです。それで、これ今回のこれはケール 100% のやつだったかな、超瞑想じゃなかったな、ケール 100% のやつだった。あ、そうそう、このいい具合でね、カレーの方も仕上がってきて、じゃあ本当に美味しかったけど、ちょっと油断して目を離してる時間があったもんですから、若干ね、焦げてる部分もあって、あ、でもその焦げは全く気にならないです。苦味も出てる、そんなに出ないし、まあ、カレーが強いから、そんな嫌な、もう大失敗系にはなりませんでした。若干焦げてる部分がちらほらと見えますけれども、大丈夫です。バター入れてさらに香りは良くなったけれども、食べる時にはなんだこれと、めちゃめちゃ美味しいけど、バターは一体どこ行っちゃったの、バターいたんですか、あれそうだったっけな、なんかちょっと考えるような感じだったけど、まあ味はこれだぞ、これです、よく、以上。そう、この米もそうだ、この米の話もですよ。あ、これそのままね、フライパンからドバっていこうと思ったんですけど、さすがにちょっと無理だなと。無理ということはないんですけど、失敗する可能性があるぞってことで、こちらも久しぶりにおたまちゃん出てきていただきまして、箸についてるカレーもなるべく無駄にしたくないので、箸からはその前に米にエキスというか、カレーのルーというか、ソースというか、それをちゃんとこすりつけてというか、吸い取っていただいて、でこのおたまになりました。まあ、さすがにね、ちょっとフライパンのやつ全部、お玉についているやつ全部まで残さずっていうのはちょっとできなかったんですけど、これは本当申し訳ない、残念でならないんですけど、カレーの時は大概そういう風になってしまいます。まあ、それでも、もうやれる限りのエキスルーカレー自体をもう米に全部移動しまして、ちゃんと、まあ、本当は、ね、食べてる動画今日長くなっちゃうんで、食べてる動画分けますけど、非常に美味しかったですよ。食べてる動画ぜひ見ていただきたいね。これも本当ちょうどよかったな。今度はね、何カレーでやろうかなと思ったりもしてるんですけど、普通のね、今度スパイスじゃなくて、バーモントカレーとか、ああいうので作る、もうね、昔ながらのお家のカレーみたいな、そういうのも久しぶりに家で作って食べてもいいかな、食べたいなと思ったりもしてますね。だってカレーって何でも美味しいんだもん。カレー屋さんにも行きたくなってきたし、あ、そうだ、今もだけど食べてる時も話したわ、カレー屋さんに行ってカレー食べたいっていうのもあるな。カレーね、もう本当国民食ですよ。ラーメンに負けず劣らず、まさに。それはもう森田健作知事がもう次の知事選には立候補しないぞって、もうカレーとかラーメンたくさん食べに行けますよ。そしたらもう車自由に使って、自分の車ですから、あ、じゃあもう出来上がりですよ。卵の向きこうだったかなとか言いながらですけど、ちょっとなんかあれのマークみたいになってる、まあ、いやいや、食べてる動画の方、出来上がりです。食べてる動画の方もよろしくお願いします。はい。